方面へお越しの方は、右側3番線の家庭センター発車まで参ります。新宿から駅快速急行にそれぞれお乗りください。浜松が出ますと、大阪梅田新宿です。出口は右側です。車内にお忘れ物、お持ち物なさいませんようご注意ください。まもなく浜松です。右側扉にご注意ください。